エンジン始動キーオン、はい、スタートします。ヘッドライト、はい、ロー、はい、ロー、インジケーター反応せず、ちょっと前行ってください。ヘッドライト切り替えによってちょっと反応はしてるんで、おそらく配線はできてると思います。右側変えます。右側、はい、左、右、ポン、はい、出た。時計のセット、OK。はい、トリップの切り替え OK、 トリップのリセット OK、 はい、タコメーター持ってね、タコメーター見てください。動いてます。動いてる、はい、 OK ね、はい、はい、あ、インジケーターももう一回、ウインカーのインジケーター、はい、OK、 はい、セール周り、フロントブレーキ、リアブレーキ、ウインカー、はい、ナンバーと OK ですか？ナンバーと OK、 はい、エンジンオン OK ね。アイドリングちょっと低いかな、低いけど安定はします。反対側もエンジンをお願いします。はい、OK です。はい、最後キルスイッチ。